あれ、ばあさんは？え？ああ、前の店長のことかい？あの人はとっくに田舎に帰ったよ。今頃は老人ホームでのんびりしてんじゃないの？そっか。あのさ、荒川組の事務所って今。あ、悪いね、お客さんだ。あの、荒川組の場所だけ。おう、おっちゃん、いつものくれや。はいよ。じゃあ、500円つけとけ。はあ、しばらく見ねえうちに行儀の悪い連中が増えたもんだ。まったく情けねえ。なんやと。あのな、誰からそんな教育受けたんだ。ああ、いいか、組員が登場会のバッジつけて街歩くとけ。近江連合。なんやこれ、我どこのもんや。俺は荒川組のもんだ。なんや、新入りかいな。わしも荒川組や。ざけんな。荒川組が近江。荒川組はな、あんたも今日先代の墓参りしてたのか。あ、おう、そういや今日は行事の日やな。でも大事な行事に行くんは大概組長と幹部、あとは専属のお付きの連中だけなんや。よう覚えとけ、新入り。その組長って誰だ。ああ、何言うとんねん。誰なんだ。近江連合若頭代行、荒川真澄に決まっとるやろが。ふん、組長の名前ど忘れかいな。しっかりせえ、新入り。その新入りってのはやめてもらいてえな。俺は近江の世話になった覚えはねえ。何、己さっき荒川組言うだろうが。ああ言ったぜ。でも俺はな、登場会の荒川組員だ。登場会、何寝言言うてねえ。寝言に聞こえるか。聞こえんな。まだ外衆が残っとったんだ。本部から害虫は見つけ次第殺しても構わへんと言われとってな。ここは俺の故郷だ。害虫はてめえの方だろうが。さっさと駆除したろえ、登場会の虫けらが。うちの飯取るわ。やってやるぜ、俺の番だな。それ俺見せてやるよ、こっちを。きゃほら来いよ。よし、行くぞ。見せてやるよ、こっちを。か、俺の番だな。ほら、大勝利ってか。荒川のおやさんが近江に寝返って登場会ぶっ潰したってのはマジなのか、答えろ。せや兄貴。こいつ登場会の残党や。いてまえ。何やて、待たんかいこら。